誰かになろうと思っても無理なんです、ユリアン。決定を下すときに他の人はどう思うだろうかではなく、自分は自分自身をどう思うのかと問うようにしよう。トーマス・モンズ。安定性は孤独に耐える強さを必要とする。そして孤独に耐える最良の道は、大好きな自分、愛する自分と絶えず共にいること。渡辺和子。自分で自分のことをどう思うか、それは他人からどう思われるかよりもはるかに重要である。セネカ。自分の考えだけで他人を評価してはならない。福沢諭吉。年を取るにつれて人が言うことには以前ほど注意を払わなくなった。人の行動をただじっと見ることにしている。カーネギー。他人と比較して物を考える習慣は致命的な習慣である。ラッセル。なんで他人が俺の進む道を決めんねん。自分の道は自分で決める。本田圭佑。自分は自分である。何億の人間がいても自分は自分である。そこに自分の自信があり誇りがある。松下幸之助。他人の物差し、自分の物差し、それぞれ寸法が違うんだな。相田光雄。心は天国を作り出すことも地獄を作り出すこともできる。ジョン・ミルト。人と比べない、人と比べない。あなたはあなた、自分は自分。人と比べない、あなたが霞むから。浜田雅治。自分は自分のことを他人ほど知らない。石黒浩。
他人と自分を比較するのはやめなさい。あなたには他人にはない資質、才能が備わっているのです。ジョセフ・マーフィー。人間の優劣は他者との比較で決まるものではなく、自分自身の中で決定されるもの。伊藤浩司。嫉妬は常に他人との比較においてであり、比較のないところには嫉妬はない。フランシス・ベーコン。自分は自分でしかない。岡田准一。自分に忠実でいたいなら行動開始。どんなに小さなスタートでもいいの。バーバラ・ブラヘン。人と比べてはダメですよ。常に自分を基準にして、出発点からどれくらい自分が上がったんだろうかを見る。人と比べると慌てるよ。斉藤ひとり。自分のことをこの世の誰とも比べてはいけない。それは自分自身を侮辱する行為だ。ビル・ゲイツ。自分で自分を諦めなければ人生に負けはない。斉藤茂太。自分が大嫌いなんですよ。でもしょうがない。ここまで来たらとことん大嫌いな自分をかっこよくしよう。自分は自分。土屋アンナ。読書は自分が自分にかける電話のようなもの。自分で自分と話をする方法なのです。永田博士。どうせ失敗するなら自分が選んだ人生で失敗しよう。田中陽子。自分のすべてを受け入れるんだ。何もかも。自分は自分。そこに始まり、そこに終わる。ヘンリー・キャッシンジャー。自分は自分でしか変えられない。横山由依。
自分と他人を比較するな。あくまでも自分は自分であり、他人は他人。周りからああだこうだ言われても、自分が強烈な憧れを持ち、素直に自分の信じる道を歩むべきだ。春山満。バカっていうのは自分が裸になることだ。世の中の常識を無視して純粋な自分だけのものの見方や生き方を押し通すことなんだよ。バカだからこそ語れる真実っていっぱいあるんだ。赤塚不二夫。自分に忠実だなんて言う人に限って、自分を大切にして自分を破ろうとしない。大事にするから弱くなってしまうのだ。己自身と戦え。自分自身を突き飛ばせばいいんだ。岡本太郎。最後までご視聴ありがとうございました。またご視聴ください。